もちろんライトのスタンドは柳田のホームランを呼んでいます。実にここ30試合ホームランがありません。バッター柳田悠岐、変化球、低めの球をレフト前に運んでいきました。セカンドランナーサードキャンバスを回っていく、バックホームされた、いいボール返ってきた、クロスプレー、弾き飛ばしていったのは伊藤の方でした。痛んでいる、大丈夫でしょうか。長谷川が今弾き飛ばされました。あ、ダメって言ってますね。あ、すねですかね。タイミング的にはタイミング的にはアウトですけどね、でしたね。ちょっとやっぱり大きく、まあ、この時点でもサードベース回ってませんでしたからね、はい。あ、これ川端もいい送球しましたね。ちょっと心配に隠れましたね。ご覧のプレー、まともに突っ込んでいきました。最後はもうめくれ上がると言いますか、完全に、ね、はい、伊藤のブロックに阻まれましたね。でしたね、はい。これはちょっと起き上がることができませんので、今日のゲームだけではなく今後ということを考えても厳しいかもしれません。ここまで全試合フルイニング出場という長谷川ていますが、大丈夫でしょうか。また後ほどお伝えしたいと思います。しかし4回の裏ホークス1点を返しました。2対2、同点です。